会社では整備士の募集に力を入れております。仕事内容は自社の車両のトラックの整備全般になります。小さいところで言うと、オイル交換とか電気系統の交換、故障してしまった車両の修理だったりとか、で大きいところで言うと車検を通すというところまでやってます。他の整備会社でやってないのが、整備士さんも働き方自由でやってます。朝の9時からの勤務でもいいし、午前中の11時からでもいいですし、また勤務でもいいですよと。で、また休みも別に土日祝でも週休3日でもどんな働き方でも対応できるような国がございますので、ぜひ整備のファインソート募集お待ちしておりますので、よろしくお願いします。ナイス。